しゃみについて知っていますか？くしょい。鼻がムズムズするな。まさにくしゃみも反射の一つですね。人体の防御反応の一つでもあります。くしゃみにも理由があるのか。鼻の粘膜に刺激が入ると、神経を通じて脳に伝わります。すると、延髄の反射中枢が働いて、一気に空気を外に出すんです。異物を排除するための高速排出システムです。ちなみに、くしゃみってすごく速いんですよ。どれくらい速いか知ってますか？